でも構わない、こういうものを作るのにも彼らはお金がかかります。ここに来るにも電車賃は彼らはかかっています。電車賃にもこういうのを作るのにもチラシを作るのにもお金がかかっている。だから10円でもいいんです。10円くらいだと思うかもしれませんけど、みんなで10円払えば大きなお金になります。1人も払わなかったら100円も10円もないけど、みんなが10円100円払っていたら確かに彼らを助けるんです。彼らにそして助けていくようなそうした愛の心がこの国に今必要であると私たちはそのように思います。自分がもし妻があるいは自分がもし母親が収容所に入れられていたらどうですか。眠れないでしょう、死にたいでしょう。そういう男性たちが東トルキスタンに確かにいるんです。どうかその東トルキスタンの叫び声に耳を傾けていただきたい。ありがとうございます。では大きなマイクで失礼いたしました。ありがとうございます。